前科3番、893番、ちょい太郎です。本日は宣伝です。それも、なんと、YouTuber の宣伝です。名前っていうか、ネーミングですね。暇つぶ総会さんですね。とりあえず概要がありますので読みます。暇つぶ総会とは、時事ネタ都市伝説未解決事件、映画情報、時間を持て余した時にお送りするチャンネル。時間があったら暇つぶ総会。なぜ私がここで噛んだかと言いますと、皆さんね、この暇つぶ総会の概要を見てください。ね。暇があったらね。暇がなくても一回見てください。この概要を見ると、時間を持て余した時にお送りするチャンネル？え？暇つぶ総会が暇を持て余した時にお送りする？じゃあこれはほんと、お送りするでしょ？ここ間違ってるな。こういうとこだぞ。こういうところをきちんと直して、もう一度直したかどうかみんな見て、ついでにどれかね、いっぱい動画がもうあるんで、それをクリックして見てもらえるといいのかなと思います。あのね、私がね、一番この中でもね、見たとこでね、いいなと思うのは、なんとね、有名 YouTuber さんの、まあ、笑っちゃいけないんだけど、バイリンガールさんの件、正直言いまして、私、この暇つぶ総会でこのバイリンガールっていう人知ったんですよ。へえーと思って、なんだと思って、まあ、そこで一番わかりやすいのが、まあ、私がコラボして、超大物 YouTuber、馬田さんの、のやつを見ると、非常にわかりやすい。だから、くしくも、この大物 YouTuber のやつを見た後に、この暇つぶ総会の暇がある時でいいですよ。暇が、でも、ほんと、それ言ってると暇の時しか見なくなっちゃうでしょ、これ。それは良くない。とにかく一回、少なくとも一回見てあげて、ね、一回見て、この概要が間違ってる。結構この子たちね、勉強してね、賢そうなんだけど、字を間違えるという、この体たらく。これでよく、宣伝してくれって言ってくるな。こういうとこだぞ、こういうとこ。だから、なんていうのかな、この抜けた感じが、わざとかな、なんか、賢そうに見えるじゃん、この子たち。よく見ると。ね、わからないですよ。本当は全然ダメなのかもしれませんけど。なんとかちゃんみたいに、学校行かないぞっていう子たちかもしれないんだけど、別に学校行かなくたって学校行ってようが YouTuber 関係ないんだから、捕まってようが捕まってないかろうが、前科があろうが、なかろうが、こういうことなんですよ。それで、全然違う話になってきちゃうな。全然話になってきちゃうけど、ちゃんと喋らないといけないですよ、これ。こういうテンポで喋るっていう見本を見せてるんですよ。彼らの話は、聞きやすいけどゆっくり。YouTuber っていうのはこれぐらいのテンポで話さなきゃいけないっていうことなんですよ。ね、何言ってるか分かる。わざとなんですよ、これ。手本を見せる。手本を見せるということで、この、時間を持て余した時に送りする。何回も言いますよ。早く直せ、早く直せ。でもこれを見てから直しちゃったらダメなんで、ちょっと直すなよ。直さ、この前後、ビフォーアフタヌーンみたいなやつですわ。ビフォーアフタヌーンみたいなことをちゃんと、こう、うまいだろ、このボケて突っ込んで、乗りツッコミって言うんだ、これを。こういうことがやれるようになったら再生回数も伸びると思いますよ。では、皆さん見てあげてくださいね。